こんにちは、カルペディウム福岡の井出志龍です。2月23日、春日市総合スポーツセンターにてバリカタカップ01が、行われます。その大会終了後に、僕のセミナーである、ハーフガードセミナーを開催いたします。下からの脇の差し方であったりとかスイープであったりとか、主に、ボトムからの技術をたくさん教えようと思っています。皆さんの柔術に必ずプラスになると思いますので、ぜひよろしくお願いします。バリカタ。